改めまして、改めまして、こんにちは、こんにちは、松本恵美です。アルです。よろしくお願いします。はい、今日は4回目の配信ということで、はい、うん、目指せクリアクリアまでやろうかなと思ってます。クリアしちゃうからよろしく基本的にボス戦はメインはアルちゃんにやってもらって、ボス戦になるとね、うん、強いんで、私本当びっくりするから強くてごめんなさい。ちょっと自画自賛入ってるところもあるけどね。わかんない。ちょっと A だってどういう感じ？あ、A ださんになりきりたかったんだ。そう。待って。A だよりえ、あちっとさんすごくない？それは本当に震えちゃう。A だより B J って言ってくれてる。あきさん。あ、マシンガンさんだ。マシンガンさん、ありがとうございます。ありがとうございます。こんにちは。ようこそ。ありがとう。ジッポもどんまいジッポになったのね。私はこのアプリケーションと混同しています。どういうこと？どういう私も混乱しちゃってるということで、あの今回は最初エミちゃんがプレイヤーで、はい、続きをやっていきたいと思います。私がドーナツ食べたいからエミちゃんにお願いしたのそういうことなのこれ音声ってさ、うちらリモコンで、あ、もしかしたらちょっとちっちゃいかもね、音声。そうだよね、うん、じゃあとりあえずちょっとリモコンでちょっと上げるわ。ちょっと待ってな、多分ね、皆さんには届いてると思うんだけど、自分たちの音声めっちゃちっちゃいな何も聞こえない状況ですね。あ、おう前回どこまで行ったんだっけ。ちょっとね、予定が空いてしまったので、これぐらいでかい、あ、いいんじゃないですか。ありがとう、ごめんね。なんだっけ、あれ何を持っていこう。次が、あ、そうだ、地下に入ったんだ。そうだそうだ、卵全然ないな。なんでやろなんでたまないんかなどうしてかしら、とりあえずいいかなりきりスタイルで、なりきりスタイルで待ってくださいね。あちっと、エイダはドーナツ食べないよエイダさんは逆に何食べるの私はそうね、普段はブラックコーヒーかしらもうなりきってる、もうなりきってる。喋り方セクシー意識してるのあるな頑張ってるんだけど、あれだ、ちょっと難しいね。あのちょいちょい頑張ってくるよ。頑張って頑張って、よかったね。ジッポビーゴの人は、人々はここにいます、いてくれてますありがとうありがとう、ありがたき幸せ。そうだ、あそこにいるんですよ、敵かな、あのあいつです、名前忘れました。あの白髪の人でした、ね、そうそうそう、名前忘れましたけど、あ、男らしくないやつね本当に困っちゃう。今何やろうとしてるんだろう。今このね、地下を探索しようとしてます。なるほど、ちょっとドーナツ食べるわね。はい、どうぞ。私、え、最悪な状況ですねえ、そう、このねヒューズを集めなきゃいけないんですよ。誰があんな意地悪したの、さっきのあいつそう、あの白髪のやつ、めっちゃめっちゃ最悪。あれ、なんかマイクがおかしい気がする。大丈夫かな、なんか私ね、あ、うわマイクうるさくないかな、大丈夫かな、なんか私の音が割れてる気がする。マジで、うん、皆さん、待て待て待て、マイクうるさくないですか。もうちょっと小さくした方が良かったかな、なんか私から聞こえるこれ、あ、ちょっと待って、マグナムいったかもしれない。これがなんか結構硬いんですよ。ちょっと待って、ちょっと待って、なんかあの名前何やったかな、え、ちょっともう最悪最悪、ペイルヘッドや、なんか頭狙わないと、待って待って、エイムが、エイムが、待って、え、
ちょっと もう無視しよう。こんにちは。無視。あ、ちょっと A だわ、男らしい人がタイプ、圧倒的にそう。もう私はそうね、ドーナツも硬いドーナツを食べるよ。硬いドーナツって何？硬いオールドファッション感じが好きよ。アルダがうるさいって言われてる。うるさいって言われてる。ごめんなさい。あ、グレキンこんにちは。グレキンさんこんにちは。ようこそです。見てくれてありがとう。ブーブーブー。ジッポ笑ってますね。マグナム取りに行ってんの今。あ、マグナムはね前回取った。あ、そっか、うん、前回撮ったよね。カナメシンが絶対撮ってた方がいいよ。そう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 、教えてくれたから。そうなんです、そうなんです。あれあれ、なんか撮った。そう、今向こう側にあるんですよ、実はあのヒューズが。そうなんや。どうやったかな。安心して見られるね、エミちゃんのプレイ。じゃあどうで、え、なんだっけ、誰誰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 ショットガンにしますね。そうしましょう、そうしましょう。犬は倒さないと、なんか目障りな犬、本当に。あ、どこ行ったの？もう犬、やだ。え、ちょっと待って、え、これ。序盤から。開いた瞬間絶叫から。ごめん、グレキ。やばい。ちょっともう無視します。え、イエスイエス。ジッポーショットガン。無視しました。結局倒せない。もう驚かせてくれちゃう、本当に。もう暑い、どうしよう。いやだ、目障りな犬。目障りな犬だったの？グレキンお座り。エイダっぽい。かっこいいエイダさん。かっこいいっす。エイダってどんなだったっけ？アルイツーのこと覚えられる。下ろしちゃダメだ。下ろしちゃった。レミちゃんはね、あのもうプレイ済みなので。なのに覚えてなさすぎて。いえいえ、もう私だったら迷子やね、ほんとこれ。じゃあこの辺は確か覚えてるような気がするんですけど。クーンって言ってかわいすぎひん。いい子よ。エイダさんになりきってる。ドーナツ食べよう。なんかずっと私のさ、ザラザラ言ってるんだけど、なんで？ザラザラ。なんかね、ずっと雑音が入り続けてる。なんでだろう。音、マイクの問題？音大きい。待って待って。おかしいわ。猫もいるんだけど。猫猫？あ、猫もいた？猫も登場しちゃった。誰の猫？にゃおん。スミちゃん。スミちゃん。猫ちゃんだった。ようこそです。猫も犬もいる。ありがとう。今日は猫も犬もいますな。グレキンまたゾンビ化してません。いい子、そのまま逃げ続けるのよ。主を噛むなんて信じられないことになっちゃうから。なんか出てきちゃったよ。ちょっと使っていいですか。あの使いましょう。これ何です。あ、手榴弾。よっしゃ、死んだ。あ、待って、一人まだ。ああ、うわあ、避けた。うまい、うまい、うますぎる。犬いなかった今。あ、ちっと、クレアはレオンとクリスとピアーズ誰がタイプって聞かれましたよ、ちっとか。もう向けて。ピアーズと、ピアーズとレオンとクリス、うん、レオンでしょ、一択でしょ。ごめんなさい、レオンは私のものだわ。くそー。いやいや、クレアともうまくいってたから、あの見つめ合ってたから。ごめんなさい、あの子ったら私のこと好きみたいで。そんなことない、そんなことない。もう多分気持ちはクレアにも向いてる。レオンの取り合いです、結果ちっと。タック女ってやつは。レオンの一択しかない。レミちゃん
僕住みよ入ろうとしてたあのメンバーの中にクリス、レオン、スミちゃんスミちゃん、ピアーズ、ピアーズ、いやピアーズもいい子だったよなピアーズはね、いい子すぎるのよねいい子すぎたし、死んじゃったし、えあいつがいたわ、そういえば、あ、グレランとか持ってくるの忘れた、ちょっと待って待って、フルフル来た、ワッパワッパ、すいませんねえねえ、ちょっともう一回聞かせて、うるさくない、本当にこれだけ聞かせてほしい、あの本当のこと言ってほしい、音量、音量もうちょっと下げるんで、うちらの、マジ、マハロ、マハローさん、こんにちは、こんにちは、マハローさん、マハローさん、こんにちは、ありがとうございます、ようこそアレビバイオハザード配信へ、すみません、ちょっと待って、あれだって誰私のこと、本当に少しうるさいって言われてますけどアルダは少しうるさい、アルダちょっとやっぱ感情の起伏が激しくてごめんなさいもうちょっとおとなしく騒ぐわねレオンはだってほらもう私とシェリーともう3人で親子になったから、だから私のものです、あれは私が姿をくらましちゃったから仕方なしって感じよ、あの子、そんな家に帰ってこない人なんていりません、待って、アルちゃん、セクシー、ありがとう、スミちゃん、いい子いい子いい子よ、ありがとう、手なずけた、手なずけた、もう、もうほんとしつこい、こいつね、確かね、マグナムじゃないとやられない気がするんだよな、マグナム持ってきた、持ってくの忘れたの戻ればよかった、いや、無視です、あんなやつは無視です、あ、つよぽんさん来てくれてるよ、あ、つよぽん、ありがとうございますようこそでーす、こんにちは、ありがとう、バイオコスプレやりてます、ネメシスって弱くなるな、ネメシス、なになになに、ネメシスはもうちょっとさっき、そう、そう、あるだとは接吻したか、そう、あ、ちょっとその通り、そうなんだよね、そうなんですけど、でも、ズミ、ズミなの、でもほら一緒に住んでるかっていう勝手な妄想マハローさん来たら死んだ、ごめんもう本当にもうね怖い本当にひたすら怖い、そして悲鳴からこんにちは、ジオパン、また悲鳴から入った本当に陳謝、シェシェ結局エイジャさんはな、何人なのナイス回避、ちょっと待って、もうさ無視するわ、無視しよう、あのはい、スミを頼むわよ、ニャオンって泣いてくれてる、あの犬たちは頼んだ、待って、まあいるんだった、ダメだ回避ができないジッポが、私はそれをサポートします、敵エネミーズ敵ジッポ早く家に来てとりあえず私たちが忘れてしまったマグナムを今ここに用意して持ってきて持ってきて、おはよう、何だったかな、フェラックスフェラックスさん、あ、フェラックスさん、ありがとうございます、よかったです、フェラックスさん、外国の方、あ、そうです、そうです、あの留学をして過去にしてたので日本語は話せる方です、とても上手な日本語で、おはよう、ありがたいです、感謝、バイオハザードのコスプレしてます、クレア&エイダ、エイダよろしく、東洋系っぽいけど謎やよな、ちょっと、うん、東洋系だけど何人なんやろな、ねえ、確かになんかあの映画やとさ、あの中国のめっちゃ綺麗な人がやってたからね、ああやってたね、うん、だから勝手に中国人系なんかなと思ってたけど、中国なんかな、いいねいいね、グレキは犬になりきって銃を撃ってくれていますね、いいわよ、ありがとう、ここに突してほしいわ、私的には、なんかもう手前のやつだけがどうしても生き残っちゃうな、結構フライングにね、ち
きっとね。初めに入ってきちゃうのが困るね。あれまだ生きてるやついる？もしかして、え、なんかワオ言ってる。あ、そっか、そうだった、そうだった。ちょっと待って、絶対やられたくない。逃げよう逃げよう。ああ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 あ、まだ死ぬのは嫌だ。あ、ちょっとグリラン持ってこればよかった。やっぱり早く早く、早く早く。あ、チヨポンは今日は猫の猫他の部屋にいたので安心してちゃんと。チヨポンない。あ、狭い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 。よし、あと一発、あと一発死ぬわ。本当？エイダ予想。あっしゃ、あ、暑い、よし、暑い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 。やったやったやった。もうビビった。アルちゃんはね、おそらくジャパニーズだと思うわ。バリバリのジャパニーズやんけ。アルちゃんはおそらくね、ジャパニーズだと思う。バリバリのジャパニーズやんけ。ハーフに生まれたかった人生だな。おー、ガンパウダー、ショットガンの弾にしよう。どんまいじっぽう。バツバツバツは何やろな。ここでユニコーンとベルのギフトをどのように送りますか。ここにはないのよじっぽう。ユニコーンとベルのギフトないのよじっぽう。あ、間違えてマグナムの弾を生成してしまいました。ショットガンの弾作りたかったのに。やってまった、ね、やってまった、やってまった。しょうがない。マハロさん猫背が幸いした。マハロさん猫背なの？そういうこと？猫さんの？私もたまに猫背になっちゃうわね。あの怖いと。怖いと。ちょっとオカマっぽく喋っちゃうわね。なんでだろう。エイダはオカマではございません。なんかオカマ風になっちゃうわね。ディファニーさんになりたいとグレキ、その通り。ディファニーちゃんっていうね、うん、めちゃめちゃ可愛いね、うんうん、バイオリニストの子がいて、美穂で。バイオリニストかっこいい。ハーフなの。かっこいい。もうそれだけでかっこいいじゃん。本当に素晴らしい。願わくば、うん、あのアジア、アジア系ハーフよりかやっぱこう、はいはいはい、ね、と、え、何、なんて言ったらいいの、外国ってわかる感じ。はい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 。白人系の血が混じってるってことですか。そういう、そうですね。でもアンジェリーナ・ジョリーみたいな感じもいいよね。あー、わかる。ああいう系のかっこいいのいいね。そう、ちょっと待って、ブレキン、確かに溢れるニューハーフ感おかしいわよ。ニューハーフ感溢れてた。まったり、どうしよう。え、ちょっと待って。やばい、一回逃げよう。一回逃げてもあそこなんだよな、進む方向。今ね、ちょっとエミちゃんあのプレイ中なので、あのあれなんですけど、今からつよぽんからの質問を。そういえば、はい、エミちゃんは地元に帰ったのですか。あ、そうなんです、そうなんです。地元帰って帰ってまいりました。そうなんですよ。頭からお花咲いてる。あ、おー。昨日帰ってきたばっかりなの、実は。あ、昨日やったやん。そうそうそう、昨日帰ってきたばっかりなの。帰ってきたばっかりなの。ありがとう。とんでもないよ。あ、裸がいる。待って、裸がいる。裸なの、あれは。裸がいる。あれは裸なんだ。かっこいいってジッポが言ってくれてる。エミちゃんのプレーにはね、クレアのプレーに。本当に？アルちゃんにかっこいいって言ったんじゃないの？私は何もしてない。何もしてないわ。違う。ね、あ、ちっとエミさんはかっこきれいだって。ありがたい。わー。みんなもう硬いんだよこいつら。なんなの、なんでやられてくんないの。待て待て、ちょっと外に出してくれ、外に出してくれ。同じ部屋なんて早いわ、そんなの。あんなも同じ部屋なんて早いわ。待って待って、焦って全然ドーナツが進まない。ねえ、また起きてんだけど。さっき死んでたのに。なんでなんやろ、なぜなの。やっぱり取ってこよう。しまいちゃったんで。こいつがね、早いし、裸のくせに、早いし、裸のくせに、早いし、なんか、わあ！待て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 、ゆっくり行こう、ゆっくり行こう。うわあ！ちょっと待って、本当に入り口から遠ざかってくんないかな。どこ行った？あ、よかった、あいつだけや。硬いんです。ほら、全然しない。やっぱりマグナム持ってくればよかった。ショットガンの弾がもったいない。4発しかなくなっちゃった。
ねえもうなんで生きてんの本当に。こうやって皆さん、エミちゃんは巧みにショットガン、ハードガン使い分けてます。うわ、分けてない。私は打ち切った後にもそれしか残らないやつ打ってます。なるほど。多分実験してたってことだよねこれ。それで裸になっちゃった？多分そういうことだと思う。裸になっちゃったかどうかちょっと存じ上げませんが。じゃあもうゾンビだからねって。どういうこと？裸のくせにワロスだちっと。裸はそこまで重要ではない。裸のくせに本当失礼。レイの前に裸で来るなんて失礼。下履いて本当。下はせめて履いてって。下は履いて。マグナム持てる。マグナム持ってこう。うん。ちょっと待って。これ多分キーピックもう必要なかった気がするんだよな。あ、そうなんや。うん、なんかここで開けた記憶がないんだよな。エミちゃんは一回プレイ済みなのでもう全てを委ねます。いやでも結構忘れてるからね。とりあえずマグナム持っていこう。マグナム。あ、ちょっと泣けるぜ。何に泣いてくれたのかしら。何に泣いてくれた？一緒に泣いてくれるの？マハローさん、アルさん、今日は上沼恵美子コースですか？喋り目線でおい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 。上沼さんだった？よく知ってるじゃない。上沼恵美子さん、関西の重鎮。そうだよね。もう絶対やってるもんね。絶対テレビやってるもんね。あ、間違えた、変なとこに出た。確かにさ、無駄に上品に喋ろうとして関西弁も絡まってるし、もう恵美子ですから。あ、ベイさんがヤホス。あ、ベイさん来れないかもって言ってたのにありがとうございます。いらっしゃい。いらっしゃいです。久しぶりの地元はどうでしたか？哲也子がもうね、うん、犬が可愛かった。いや、まあやっぱ基本的にそんな出かけなかったから1週間ぐらいいたけど、うん、いい、待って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 、いや、今早い。おーい、いわー、上手。エミちゃん、あのあれを失ってしまったからさ、さっき使っちゃったから手榴弾。あ、グレキン、これジョーカーか。岩ジョーカーなんや。ジョーカーって名前、ジョーカーっていうの、これっていう名前なの、わかんない。ジョーカー出た。そうなん、うん、ジョーカーって言うんだこいつ。あ、ちっと犬とゾンビ犬どっちが可愛い？犬だろ。一択だろ。一択だった。ゾンビ犬、え、あ、シマタだけか。ちょっともうびっくりさせないよ、本当に怖い。何もううるさい。静かにして。本当にこれでいけるかな。もう一回セーブしておこうかな。上沼恵美子ってジョーカーなの？ブレキン、どういうこと、どういうこと？ジョーカーって呼ばれてるの？そうなの？知らんかったね。知らなかった、初めて知った。うん、ベイさんはお出かけ中ですよって。あ、お出かけ中から見てくれてんの、優しすぎん。あ、また切れた。あー、戻った、戻った、よかった。あれ大丈夫かな、なんかやっぱ不安定なのかも、あれが。これ抜こうか。そう、それ繋がってたのなんか変になっちゃう。そうか、大丈夫かな、みんな。ちょっと一回切断されちゃった、一回切断されちゃったみたいなんですけど、大丈夫かな。セーブして待とうか。あ、こっちは大丈夫だった。41歳のドフラミンゴかと思った。ジョーカー、みんななんで上沼恵美子のことそんな詳しい。みんな関西人かな。ちょっと待って、ちょっと調べようかな。え、そんなドフラミンゴみたいな格好してたん？してたっけ、してたっけ。なんかいろいろ取り忘れてんな。赤いぞ、まあいいか。なんかこれ、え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 、あー、死ぬ。ああ、裸に後ろから抱きつかれた。やめて、めっちゃ嫌。ちょっと待って待って待って、ああ、待って待って、やばい、急ぎ着、やばい、急
ギョギンチャクにやられた。ちょっと待って、無視しますね。無視しますな。ギョギンチャクだらけやん、もう。無視しますね。うん、無視しよう、無視しよう。あ、そこに全部入れるんや。そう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 。いつの間にそんな集めてたんだ。集めた集めた。すごい。ほんま、イソギンチャクヌポ。ヌポ。ヌポさん。みんなが上沼恵美子の話するかな。上沼恵美子とフラミンゴって調べんで。え、だから衣装でめっちゃすごいのを着てたってことやんな。あ、そういうこと。え、じゃないの。声がで、声でかい、周りの人が驚いてるんで。ごめんなさい。そう、ごめんなさい、本当に声でかかったな。絶対私やと思う。ごめんなさい、本当に。イエイ、マフラーも強くなった。今日全員つくんじゃないから、そんな叫ばんとこうと思ってたのに。キャラじゃないからな。もう頑張ってなりきろうとしてるのに。出てけえへん、マスオさんしか出てけえへんねんけど。マスオさん待って、ちょっとアイテム少なすぎひん。ヨシキの方が似てるやん、ドフラミンゴに。これヨシキ。そうやん、もう衣装がそうやんの。なんでこんなに玉ないの。厚塗りの化粧を芸人がネタでジョーカーって言ってる。あ、そういう意味でジョーカーなんや、グレキン。あ、ちょっといや、ドフラミンゴは関係ないよ、ジョーカーだから。うん、ドフラミンゴだ。もう察知力なさすぎじゃない。分かってなかったってこと。ほんまにごめん、本当にごめんね。なんか今エイダさん風に言うたんかな。でもエイダ謝らない。あ、そっか。うん、常に上からじゃないとダメや。ねえ、もう グレランの弾もないしさ、ショットガンの弾もないし、全部ハンドガンばっかり。ハーブはこんなにあるのにな。そうなんだよね、意外とね。しかもガンパウダーばっかりしかないや。え、あの、そうやね、作薬。うん、でもね、もう一個ないと組み合わせられへんね。そっか、チブームに来て。ジッポブームって、ブームって何。ジッポブーム。Where is ブーム。エイダプライド高いから、スワチと。そう、どこ。私簡単に謝らないから。簡単というか、絶対謝らない、絶対謝らない。あれどこ行くんだっけ、これ。あ、これだ。これ多分さっきの白髪の人が多分書いて、スパイしてたのを書いてた。あ、あいつスパイやったん。スパイなのかな、スパイっていうのかな、うん、報告してたっていうやつよね、きっとね。書類。うん、エミちゃんはちゃんと読む。クレアの基本読まないもんね、アルちゃんね。私こういうの気になっちゃう。いや、読まない。ブーまた読んでたもん、ブーも同じこと読んじゃったよ。ミクは、ミクは今竹やぶよ、グレキン。竹やぶにいる。アルダアップで見たい、後で。アルダのアップは怖いわよ、怖い怖いやつでしょうよ。大丈夫。タイレル来てくれた。やったぞ。タイレル怖いよ。交渉が済んだ。タイレルが怖いってどういうこと。あ、強くんが質問いいですか。はいはい、全然全然、ありがとう。むしろ むしろですよ、本当に、うん、全然気軽に話しかけてください。あと数時間だって。タイレルについていく。よかった、誰かについていきたい。そう、安心するよな。うん、はい、あわよくばタイレルも戦って。いや、ほんまな。うん、嬉しい、なんか綺麗やし。でも綺麗なところほど怖くない。え。あなた残ったら。フラフラやん。全然役に立たなさそうやよね。まあ実際役に立たないんですけど。熱って熱い衣装のことがちょっと熱いわよ。今日分厚めよ。散歩中だから一旦抜けるねってベイさんが。ああ、ありがとうございます。お忙しいのに来てくれて嬉しい。ね、遅くなっちゃった。間に合ったかな。
つよぽんがお互いの第一印象はどうでしたかって。もういつが第一だったか覚えてなくない？うん、仕事っていうことは仕事なんだけど。そうやんな。喋りやすい子って思った。私は、うん、私もとりあえずだってさ同じ関西やから。あ、それもあったよね。うんうんうん、そうそうそう、それはあったな。いつが第一印象、あーびっくり、いつやろうな、な結構前やよね。全然覚えてないね。最初がどこだったか。あれもう多分バッシンじゃない？あ、本当？そうだったわ、ここで死ぬんだ。もう嫌やもう結構役に立たないよねこの人。本当に嫌だ。え、これボス戦これ、え、じゃなかったっけ、あれ違うか、ちょっと あいつってネメネメだよ。今さらネメです。ネメかネメたんです。グレキン息子はスマホの COD ばっかしてる。スマホで COD するのすごくない？あ、え、スマホで COD ってできるんだね。え、初めて知った。足音とか聞こえんかな。え、何？足音とかああいう系ってさ、足音聞こえへんかったらむずいやん。確かに、うん、そうやんな。だってバレるっていうか見つからずに行くんやろ。とかそのなんか左後方から来てるとか。お、足音で。じゃあ余計に質問わからなさそう。すごいね。男はグレキンのような性格を持っていた。ドン前でジッポ、どういうこと？タイレルの話。あ、タイレルと重ねた。グレキンタイレルと重なってる。重ねてた自分を、ね、いやジッポほんとタイレル見せすぎ。そうなの？見せすぎだよね、いろいろ。内臓の話かしら。そういうこと、うん、あ、わかんない。グレキンコロブデューティー COD 知ってる、知ってる。好きよ。あ、何かしら、ちょっと告白かしら。急な告白来た。そういうとこあるのよね、本当にね。何が。あ、好きよ見せすぎや。全然告白でも何でもなかった。驚きの勘違い。本当に急にどうした。勘違いエイダやばい。急にエイダが勘違いを始めたけど、ごめんなさい。本当にあれ、ここも私が進んじゃっていいのかな。あ、そうですね、そうですね、はい、そうですね。ボスやりますね。つよぽんがちなみにコスプレは何着持ってますのやって。いや意外とね、昔地元でやってたけど、うん、地元に置いてきた&なんか捨てられてて、そんなにないよ今は。捨てられちゃうのショック。なんかこの間ね、あの久しくやろうかなと思ってお尻漁ったらなかった。あー、お尻の、なんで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 、もういた、え、通り道にいた。バックハグするなら言って。バックハグやめて、やめて。あー、やめて、待って、するかもしれない。もう下手くそすぎる。エイムがやばい。ちょっと待って、全部ではだってさ、ボス戦前はいっぱいもらえるしね。前向きに、前向きに行こう。どこにいたのこいつ、どうやって来たの、なになに。倒れるんだったらちゃんと倒れる。まだ生きてんかい。私はコスプレ何着あるかな。結構だってね、ほらミクもやってたし。あ、そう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 、ね、ミク、もうなんでやん、ネズコ、普通に制服とウェイト。ねえ、もうなんで狙えないの。どうして、なんで。もうやだ、どうしてよ。オーマイガー。もういい加減にして。ブリッコかしら、かしこ首をかけながら。ちょっと待って、こいつに何回かまれんねん、わし。もう3回くらい噛まれてる。
私コメント全然読めてない。同じやつに3回ぐらいコメントる。なんだ下手すぎる。なんでだ。バックハグあるぞ本当に。バックハグはそうだけど前から来ても狙えないっていう。あ疲れた。死んだ死んだね。もう疲れた。なんかランキングが上がると全国大会みたいなのかな世界大会も。そうそうそう COD そうなんだよね。あ COD ってランキングあるの？あれもうなんか世界戦争みたいな感じなんやよね。世界戦争？そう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 。でしかもなんか通信速度とかによって一瞬のそのどっちが先にキルしたかとかで、うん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 。ランキングがすっごい左右されるらしくって、そうなん、そんな細かい、めっちゃ細かいらしい。本当に。あるだけをセクシーで荒らす、あちっといい子。完全に犬になってますね。威嚇射撃4発ってめっちゃ数えられてた。出た出た。威嚇射撃のプロやから。エーダ風姫、エーダ風の姫できてたかしらマシンガン。エーダはまず悲鳴を上げない。確かにロメゴがさっきのやつのことこいつがラスボスかなってそれぐらいさ打ててなかったよねマジでやられてたもんあれヒースケヒースケさんヒースケもあのビゴでねあのよく遊びに来てくれるおーありがたい嬉しい来てくれてありがとうございますバイオハザード RE3 をバイオハザードのクレアとエイダコスでプレイ中よ、はい、イエーイ2のね作品のそう今日あのラストまで行くわよラストまで行けるんじゃないですか行くねマハローさんがエイダってこそそうなのよマハローさん私悲しいわ本当に上沼恵美子のコスだと思ったのねえ本当に泣くよ本当に泣いちゃうよそうなのエイダってコスなのニキータみたいでセクシーですねってニキータは誰ニキータって誰だニキータってキャラいるのかなどっか拾い忘れてるんだけどどこだありがとう本当ひいすけありがとう来てくれて優しいねありがとうございます嬉しいみんなだってこれコメントしてくれてるってことはさ、うん、あのフォローしてくれたってことでしょえやね ありがたいですありがとういつ生きてる虫反復横跳びで来てた反復横跳びちょっと一回もう一回セーブしますねそう楽しいよヒースケめちゃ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 しんどくなるけどねしんどいしんどくならないあの私だけかしら酸欠になっちゃうやってるとあるちゃんだけかななんか私別にあの、うん、ね2一緒にやってた時も酸欠ではなかった私そうなんかあるちゃんはずっと酸欠状態だったよねずっと酸欠なんかRE2 も一緒にやってたんよね、うん、YouTube でそうなんですあの時はもうね 手も顔もしびれてそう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 あの酸欠状態になって息するの忘れちゃって結局ねしびれが起きてたもんね本当にね死ぬのかなって思ったよあの時はまたこいつかもう嫌だ上沼恵美子のコスって上沼さんにある意味失礼なアニメそういう上沼さんに失礼なんだそっちね大御所すぎてね本当に恐れ多いわほんま、ね、あニキータリュック・ベッソン監督の映画やってリュック・ベッソン何やろニキータリュック・ベッソンそういうキャラがいるんだあ待ってこれ見たわニキータブラックウィドウが出てた人やスカイオハあれ見たことあるなそれのこれに似てるってこと待って私もうブラックウィドウに似てるって言われたんかなっていうぐらい錯覚が起きてるマグナム使っていい裸で裸いっぱいおるそうこれ多分ねマグナムな気がするんですよこいつやっつけるのに裸がいっぱいきた、いいや裸が使っていい使おうマグナム使っていい一回落ち着かなくて平気ちょっと多分ねこいつドアの外には出てこないからちょっと
ドアの中に入らないようにします。あれ行っちゃうんかい。じゃあもう行くから、私だって行くから。行っちゃうんかい。なんだ、みんな元の位置に戻るのね。3分間ガチ映像になってた性格、本当にどの瞬間かしら思い出せない。スナルちゃんが出てた。どうしかもちょっと待って、ジッポがバレンタインジルやよね、うん、バレンタインは本当に多分おそらくジッポのタイプの女性、美しく勇敢で無職ではない。大事。無職ではない。ジッポは無職じゃない女性を探してるの。ジッポあ、無職は嫌なの？専業主婦とかはダメなんだって。あ、働いてないとダメなんだ。そうそうそう、昨日なんか言ってたけど、子供が4人いて無職じゃないと。あ、そうなんだ、専業主婦はダメなんだ。悲しみの女殺し屋でしょ、に聞いた、に聞いた、見た気がする、言っちゃったんだけど。なハローさん見てたわ私。それは多分ハリウッド、あ、じゃあハリウッドメイクの方見た。もともとのに聞いたは知らんかも。グレキン、あ、なってよだった。ちょっと3分間いいだよ、なってよ、任せて。ちょっと待って。3分間ごめんなさい、あの一度コメント全部読みます。このその後ね、その後この鳥さん、ハロー、ありがとう、今日も叫んでます。ゲームに突っ込みって。どんなや、まっ、ちょっと狭いんだって、狭いんだって、狭いんだって、狭い個室に二人きりやめて。ああ、危なかった、危なかった。危ない。本当に、もういっぱい来た、どうしようどうしよう、ちょっとめっちゃ来た。裸、うん、あ、まあ服が着てるやついるね。服着てるやつはまだ。これ食らうかな。あ、マイスローダンなんか使ってしまった。ちょっと。すごい強い。裸だめだ。ダメだ。やっぱマグナムじゃないとダメなんだ。ノブさん初見です。あ、待って。ああ。ね、もう死にそう。ちょっと無視します。無視して、あの回復しましょう。ノブさん、こんにちは。ありがとうございます。ノブさん、ありがとうございます。ノブさん、あ、ノブさん嬉しい。あるです。エミです。イエーイ。あれエミです。初めてやったわ。それでオープニング始めよう。これで今度から。急にやっちゃった。急にできた、できた。なんか芸人みたいやな。やばい。回復道具忘れてきた。Oh my god。Oh my god。どうしよう。こいつは、いや、まあ下にもいる。どうしよう。え？エイダ。作法。死にます。やべー、やってまった後ろにいたんか。そうだった、やってまった、ごめんなさい。エミちゃんはバックハグされがちなのね。バックハグ好きなのかもしれない。そう、まさかのオープニング決まるというシーンを目撃したのべさん。レジェンド、レジェンドの瞬間だよ。オープニングを決めてくれた人だ。ありがとう、本当にのべさんのおかげで。バレンタイン王の、わかりました。 Oh my god。 ジッポー、 Oh my god、 Oh my god、 Oh my god、 やってまったな、マジか。だっていっぱいおるもん、私結構裸の人やなの。そう、なんか強い。で今のでわかったけど、やっぱりあれだね、あのグレランでもダメだった。あいつはやっぱ頭ぶち抜かなあかんねや。そうっぽい。あれロミゴがエミちゃんにバックハグに弱いんだね。好きなのかもしれない。そういうこと、みんな覚えてて。メモ取って。バックハグが好き。メモメモ。バックハグなんて久しくしてません。じゃあして。じゃあして、今すぐ、今すぐして。その代わり、あのマガ、あれを持ってきて、マグナムの弾を。マグナムの弾必須。ノブさんが、でもどうせなら正面からハグした方が。どうせならな。どうせならそうね、前から行きたいよね。本来そうよね。本来なら向き合っていきたい。でもこう、なんだろうな、あの裸の人結構サプライズ的。後ろから。早いしね、動きがね。そうなのよ。すごいよ。そうそう、ロミゴメモメモ、いい子。
いい子。あれ3分間エイダさんなんじゃなかったですか。そう、確かに。でエイダどうするんやったっけ。どうするってなんだ。もともとね、エイラクスエミちゃんのやつやね。ね、そうそうそう、 USJ でねやったんですよ、2人で。うわいよいよい、どうしよう、早いんだよ。待って、なんか去年のな、ハロウィンの時に、待って、うぅ、来るんかい、来ないんかい。控えした、控えした。動きが早い、早く戻っていくんだよな。ちょっとゆっくり歩いてくんないかな。グレケンバックハグしたら顔をクイッと向けさせるのが良いよ、良いねって。あのあれだね、何何何、バックハグして顔を向けさせる、それ寝違えてたら大変なこと。グギーって言っちゃうから辛いやつね。マシンガンズさんがでもバックハグしたと同時に悲鳴。下側からしたらたまったもんじゃないよね。そうだね。誰だ、いやロマンチックも何にもないな。衝撃。何にもないっすね、それは。あ、熱い。これワクチン、そう、ワクチンの倍、なんかサンプルの一つですね。なんかもう一個集めなきゃいけないんですよ。おー、そうだったそうだった、この人起きるんだった、忘れてた。でもバックハグしたら背負い投げ、マハロさんバック投げで背負い投げできたら、あの裸もいいね。投げられんのは嫌だよ。さすがに。なんでハンドガンばっかなん、あー、まだいったんかい。なん、さっき倒したやん。なんか強くなってない、え、後半になるにつれてってこと、生きてて、もうちょっと待ってくれ、まだ、もういいよ、来ないで、何、ああ、ねえ何発よ、え、なんでなんで、もうあっち なかったからいいかな、んかこの人このゾンビ、待って待って待って、おお、あいつなんでめちゃめちゃ生きるやん。え、なんでなんで、グレキンそこは慣れてますから、お任せは、おい、おい、回避忘れてた、ケチャー、ちょっと回避できます、回避、ケチャー、回避。あー、死にそう、ちょっと待って待って待って、回避ができてない。でもエミちゃん回復持ってきたもんな。持ってきた、持ってきた。めっちゃ暑いねんけど今。いや、生きててびっくりした。え、クーラーあれ温度下げる。下げる、私全然寒くないよ。ほんと、じゃあちょっとだけ下げていいっすか。うん、暑い、めっちゃ暑いんですけど。私とかなんか初めて言った。私。え、普段私。なんて言う。私。なんか私っていう人って気強そうじゃない。え、そう。錯覚。私。私はなんかまろやか。私。私さーっていう人ってなんかこう、あっみたいな。ちょっと待って、この話やめよう、この話やめとこう。なんかあれだよ、言ってる人の差別みたいになっちゃうよ。確かに、ただの偏見やから。偏見。あれ、やっきゅう久しぶり。おお、やっきゅうさん、ありがとうございます。ありがとう、来てくれて嬉しい。あちとか、あちしはやって、あちし、あちしはね、あちしは多分ね、ポップテピが好き。ポップテピ、あちしっていう人はポップテピが好きだと思う。びっくりした。グレキン、あたす、あたすは、多分日光江戸村とか行きそう。何この、大喜利か、これ勝手な偏見。ノブさん、あちき、あちき、あちきはね、確実にお茶屋の看板娘。知らんけど。それが仮の姿ね。実はくの一の下っ端、これがアチキ。そう。バジとか。あ、ちゃうわちゃうわ。もうエミちゃん集中しちゃうので。アチキって言う人おる。ほら。あれ、アチキ吉原やった、全然くの一でもなかった。ああ。
わっちじゃない？わっちや、ほらあの誰だっけ、銀魂の人、あれやろ、うん、え、あれやってや、えみちゃん、銀魂のつくよ、つくよさん、つくよのコスプレ似合いそうじゃない、えみちゃん、ええとか似合うよ、私かぐらちゃんやりたい、かぐらちゃん絶対似合う、いやーありがとう、ツイッター見たから来た、久しぶり、やっきょありがとう、ありがとうございます。そうそう、実はねもうこれ今日クリアしようとしてるので、次何のゲームするかっていうのとか、あ、見たいなんでさやられてくんないの、本当になんでだ、本当にもうまだ起きるし、しつこいし、ちょっとわーモテない、あーだー、嘘やろ、ちょっとほんまにやられすぎじゃない、私無理だって言ってんじゃん、なんでその足とか掴んじゃうの、モテない、どうしよう、もううちかな、やっけ、うちは関西弁じゃない、そうだね、私昔うちって言ってたかも、うちってちょ私うちって言ったことなかった、うちって言っとけばよかった、あ、打ってばよかったんだな、まあじゃあ、あらら取りたい、ぎゅうぎゅうスプレー、おーい、なんでだよこう、そう、いいね、いいね、止まってて止まってて、一回止まって避けんのやめてほしいな、グレケン、アルダのマダム感、貫禄が出てきたでしょ、マダム感まあでもマダムであることは確かだよな、結構年齢いってんもんな、なんかこれが外れちゃった結んで後ろで外れちゃいました、こちらからハグしていきますか、テレビゴがバックハグバックからいきますか、フロントから、サイドから、何の話どういけますかね、私はちなみにウォーキングデッドの大好きなグレンと握手会に行った時は、うん、お願いしますバックハグとサイドハグでって言いましたね言ったんだ言いました、ポーズの指定はやめてくださいって言ったので一回言ってみましたあ、スタッフにダメですって言われちゃったの、なんか最初の説明みたいな、あーです、ポーズ指定はダメですって、そうって言ってたんやけど、みんな言ってるから、そんなんじゃ私だって一緒に一度だしまあなー思っちゃって、のノブさんがヒャッハー、逃げる敵はゾンビだ、向かってくる敵はよく訓練されたゾンビだ、うわーいゾンビでしょ、ちょっと待って、グレランで行こうかな、地獄だぜ、あ、まあ、もったいない、ちょっと待って、これどうやって切り替えるんだっけ、でもナイス、え、切り替え、あ、イソギンチャクは生きるか、裸とイソギンチャクは、こっちも、もどうですか、あ、ダメだ、あいつはダメなんだ、やっぱりダメか、え、生きてんじゃん、関西と東京の違いって何ですかね、やってへぇ、何やろう、あれじゃない、車の荒々しさじゃないいやでも、うん、あの、なんていうの、京都の人は優しいで、あ、京都の人めっちゃ譲ってくれる、うん、大阪の人は車全然譲ってくれへん、え、本当に戦いやと思って運転してるもんな、うん、マジで譲ってくれへん私の妹もそうやもん、あと何やろう、うい銀玉いいねってマハローさん言ってくれてんだよ、銀玉したいね、銀玉やりたいね、そう、かぐらちゃん、かぐらちゃんやりたいの、うん、かぐらちゃんの方が私なりきれると思うのはちょっとええ、すごく難しいわ3分間なりきれてなかったもんね、どうしようありがとう、やっきょうのツイッター写真まだ手元にあります、マジでありがとう、いや、グレキ言いつけを守らなかったわけじゃないのよね、あの、言ってみたの言ってみたの言ってみたの、一度自分の気持ちを言ってみたらどうなるかなって思っちゃったんだよね言うこと大事、ノブさんも車が荒々しいのは名古屋ではよって、あー、名古屋も荒々しいかもしれないけど、でもなんか譲ってくれないもん大阪の人譲らないわよ、うん、私も絶対に譲らない、せっかちだよね、うん、あれガンパウダー取れないんですけど、どうしたらいいですか、車間距離詰めすぎって怒られるもん怒られるんや、めっちゃ怒られる、え、どうしよう、今からワクチンも、あ、ワクチンは持てんのか、組み合わせたら持てんのか、
ワクチンできました。じゃあどうしよう、ガンパウダー持てないんだよな。あ、グレキン、うどんだしの濃さはあるかもね。あ、そうだね、あの、うん、梅雨的なものは違うね。うんうんうん、関西と東京の違い、 何が違う。昆布だしと、うん、かつおだしとかそういう なんか違いあるよね。あのどん兵衛もさ、うん、違うよね、関西とね、東京と。え、どん兵衛も違う。確かなんか違うって聞いたけど、知らないんですけど。あ、ガンパウダー諦めます。あ、ピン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 絶対エーダが言わないしです嘘よ生きてんかい、先殺したのに。マハノーさん、バリカタネギ多めで敵に行ったんやな。そうそうそう、敵なね、敵なね、敵な感じだよ。つよっぽん、関西はやっぱりおばちゃんが強烈ですねおばちゃん強烈だよね。まあ、うん、私はなんか関西って言ってもそこまでなんかこう大阪じゃないからあれだからエミちゃんは強烈なおばちゃんには進化しない。ならないでも私は強烈なおばちゃんに進化するってこと。ただリスナーだけみたいになった。そういうことになるわね。めっちゃ面白い。ただリスナーだけになったね。そういう結論になりました。よろしくお願いしますそういうつもりで言ったわけではないんだけどいや、ただのディスリーになってるけどめっちゃ面白い。一緒にしないでって言おうとしたつもりだったんだけどグレキン引きずり回すわよ。アルダは進化じゃなく決定した未来お仕置きが必要なようねお仕置き、ちょっと待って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 、これ今強いんだよね。ちょっと待って、逃げられる、逃げられるっけな。これなんかこいつらやっつけないと開かなかった気がする。ずるい、ジャンプとかずるい。あ、待って待って待って、ダメだ、グレガン効かない。嘘でしょ、まだショットガンで、避けた避けた、待って待って、おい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 、ちょっと待ってくれ。避けるのは禁止。どうしよう、エミちゃん、エミちゃん距離置いたでってマハロさん。あ、なんで死ぬ、早いしでかいし、本当にロムさん、どうしようどうしよう、ちょっと待って。グレキンがありがたき幸せ、持ってない引きずりますわお仕置き、え、まず3体来た。そんな、ま、落ち着け落ち着け、あー、ずるいずるい、待って待って待って、リロードさせてお願いします。ずるい、お願いします、リロードさせてくれ。3体、あ、でも1体倒した、1体倒した、あと1体じゃない、あと1体、いや2体、おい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 重なり合ってたマグナム使ってます。あ、でもこの今からやんな、きっとな。やってしまった。今から、今から。今から、本当に、うん、早くて、早くてでかい、早くてでかいかける3のぶさん。おーっと、アシストってにしねえよ。アシスト、アシストでもいい。いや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 、ここまで来てアシストってちょっともうすぐ終わるのに。いいえ。意地でもスタンダードで頑張るぜ。チヨポめっちゃ優しい、泣かないでって。ありがとうございます、優しすぎる、優しい。いやちょっと今始めてから1時間ぐらい経ってるんですけど、何回死んだっていうくらい死んでる。私は1回しか死なないわね。嘘だ、結構死んだよ結構、いや上からだ、え、ワクチン取ってないやつだこれ。今からじゃない、今からじゃない、もうショック、めっちゃずるい、ショックです、マジか。頑張ってって、マシンガンズダムやだ、やられたよ。エミちゃんめっちゃ頑張ってる、うまい。いや全然うまない、うまないからやられておりますよ。ちょっとうまいよ、待ってこれさ、お仕置きって何、マハローもお仕置きされたい、どいてもう一人いるんだよ。あー、しまったー、ダメか、あんまりグレラン効かないんだよな。ちょっと待って、もう死にそう。
あのイソギンチャクは一体何が効くんやろうな。普通にあのイソギンチャク部分を狙うしかないの。ないのかな。もうほんと手榴弾あったら多分ねいいんですけど。うまいうまいうまーい。え、ダブル打ちやん。よし、うますぎる。ウィーム、裸出てきたよ。裸が痛いんだ。出てこや、覚えてほしい。ガーッ待って待って、戻るんかい。裸戻るんかい。あー、天使みたいな声になってきた。うんって。待ってる。かっこいい。グッジョブ。あーっと、外した外した。貴重なマグナム外した。あ、ヘッドショット決まったら一発で死ぬんや。そう、マグナムじゃないと効かないんすよね。知ってんだ。あ、知ってんねんね。知ってんだ。なんかさ、あのバンドのメンバーのさ、バンドのメンバーのベースの子に似てる。ねえ、ねえ、ひどくない？ショックだと思うそれ。めっちゃ似てるんやよな、なんか髪の毛とか。髪の毛のパサパサ具合とかも、ね、ひどいよ多分。本人からしたら泣いちゃうよ。写真撮って送ってあげたい。あとでスクショする。本当にブレキン、イソギンチャク、あれが海にいたらもう誰も、うん、あの海水浴には行かないね、海水浴場に来ないでくださいって湘南の人たちは言ってたじゃない。そうだね。そう、あいつを解き放っておくべきだ。解き放っておくべき、解き放っておくべきだったわ。なそうか、持てないんだ ね、 ね、マグナムの弾一発になっちゃった、使いすぎたな、どうしよう。まあ、でもマグナムの弾作りたいな。ね、あの強化弾と強化弾でマグナムの弾ができたですけど、うん、ないんですよね、それすら落ちてないんですよ。よし、なんか FF みたいにここでセーブできたいのにな。いや本当に座りたい。FF ずっとセーブできるやんな。そうそうだよね、三角ボタンかなんか押したらね、うん、そうそう、ね、オートセーブありがたいけどね。昔のさバイオはさ、セーブ地点までだったからさ、うん、自分でセーブするまでセーブされないっていう。あ、そうか、タイプライター絶対ないと無理だったから。そういうね、オートセーブ機能ありがたいけどね。ありがたいんだけど、ここでここのスタート地点でオートセーブしててほしいね。岩手の、あー、お早い、めちゃめちゃ早いんですけど。はいや、あ、うま、うますぎる。ちょっと待って、ほい、うわ、もう痛い。ちょっと待って、だって一人、あ、一人死んだ、一人追加か。でもさ、なんかもう一体おらん、ガラスの中に。やっぱり倒さなきゃ開かなかったんだ。あ、そうなんや、やばすぎる。疲れた、ほんまめっちゃうまかった。あれ、どっちですか、進もう、こっちから、え、こっちから来た、あれ、やばい、あ、疲れた、やりましたよ、のぶさん。じゃあもう一回死んだらどうしようかと思った、本当に。やりました。ブレーキタイプライターまで行けず何度も叫んだな。カプコーンと。カプコン、そうなんだよ、カプコンのタイトル画面に戻っちゃうんです。すごいやだ、本当にそれよ、超罠。マジでね、あのセーブなんか一回でも忘れようもんならね、うん、悲惨なことになってました。ちょっとどうしよう、裸めっちゃおる、裸ー、どうしよう、ちょっと待って待って、いった戻ります。裸、ほんま裸。あ、マシンガンズがパチパチしてくれてる。マホロさんもうまいうまいうまい。避けられるかなと思ったら避けられなかったわ。もうここら辺一掃しとけばよかった。あれ、どこ行くんだっけ、この後。この後何するの。ワクチン入手したんじゃないの。入手した、え、したよね。
あ、機械にセットしに行くんだ。あれどこだっけ？2階だっけ？なんか怖い。あれ2階？なんか怖い。いるんかい。あ、待って、もうマグナム使ってた。もったいない。怖い。マグナム使ってたし外すし。もったいないことした。え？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 早い、そんな角度でねえ、エイム女ですか男ですかちょっと本当に下手すぎて、え、戻っていった、戻っていったけど、なんかあいつも来ちゃったあいつ上から来た、上から来たな。こいつ見覚えあるな、片腕。うん、何回もこいつにだね、同じハゲにやられてる。そうやね、エミちゃんのずっともやねずっとも、バックアフされ続けた人グレキドラクエで復活の呪文をメモしてた世代には、セーブ自体神の目技って。そうか、メモなんや、 やねん。そうだよね、なんか暗号があるやつね。うん、よし、ハローさんもそうそうドラクエって言ってる。ノブさん、ゾンビのずっとも勘弁あれでも絶対死なない友達やで。あれ何これ、なんかさ、もうこういう系苦手よな。あれやん、 R2 であったあのシリンダー移し替えるやつやそうそうそう、同じ感じ、もうずっと解けないやつIQ が必要なやつやえ？ん？多分全部一緒にするんだった気がします。あ、同じ、ずるくない、なんか。じゃあ、あ、 IQ 高すぎて適当しが適当に IQ 高すぎちゃった適当です。グレキンファミコンから知ってた世代には今のゲームの凄さね。そうですよね、きっとファミコン世代は本当セーブ機能がまずないからさ、暗号を入手して入力してみたいなことだよね。え、何するんでしたっけ。入手しましたよ。あれ入手したよね。あれあれ、ちょっと待って待って、持ってない取り出しました、危ない、ワクチン置いてくどこだった、置き去りワクチン置き去り危険危ない危ない、かわいい、そうだ、あれボス戦かも。あ、マジでじゃなかったかな。セーブしたいですね。あ、きっとボス戦前にあるよね、あるよね。オッケーオッケー、そこで交代や。今のやつ取り出さなくていいので、ノブさんも言ってくれた。ありがとう。言ってくれてた。トリゴン見た時の衝撃、バーチャファイター。バーチャファイター。バーチャファイターはちょっと存じ上げないけど、プレステ1のポリゴン時代になった時も、おおって思ったよね。プレステ、ああ。そっか、プレステって最初ポリゴンか。そう、プレステ1がね。うっ、その掴み方やめてくれへん首掴むのやめてくれへん、まあ、ナイス、よしジル、ナイス。グレキン FF7 も最初はすごかったけど、今見たらめっちゃポリゴンってとか、あれでしょ、あの関節でしょ、関節、関節おかしかったよな。今あの FF7 ちょっとやってるけど、過去のやつね、カクカクですよ、うん、フラウドさんの髪の毛すごいよやばいよこうなってからそれがもうリメイクとなって、じゃあもうさ、私はもうさ、ティファを舐め回すように見てるよ。ティファさん美しすぎるよな、可愛すぎて、ほんまに足めっちゃまっすぐやん、ほんまに回すように見てる、わかる。あ、来ました来ました、ここです、もうボス戦です多分。あ、ボス始まりますか、はい、クライマックスってコウノトリさんが出てくれてる、ここで私出ちゃいます。よし、アルちゃんです。 A だ、まあちょっとあの荷物的なものは全部アルちゃんにお任せしますね。じゃあもう精一杯よいしょ。
いい。ありがとう。あざす。よし。じゃあ次に私が米を読み上げていきたいと思います。声聞こえてるかしら。大丈夫かな。ね、あこれ持っとかなあかん。あ、うんうん。言います言います。そっかー。なんかやっぱりクラウドがマッサージされるシーンに決まる。いや、いた？いたよな。え、いたいたいた。うん、あれ いくらのやつ受けました？クラウドさんの値段によって違うんですよね。あの一応ね、とりあえず中ぐらいにしてみました。あ、中ぐらいですか？はい。一番高い方が面白いです。じゃあちょっと2周目高い方するわ。私あのセーブしてわざわざ3パターン楽しみました。わー、やりますねー。いや、あのマッサージシーンはいいね。マジでいい、うん、一番高いやつ受けると本当にクラウドさんが超エロい声出すから。やばそう、なんかさ、リメイク前のクラウドよりさ、リメイク後のクラウドの方が可愛いよね。いや、うん、可愛いし優しい。そう、可愛くて優しい。人間味あるよね。そう、ちょっとなんかいろいろここ抱きしめていいのかなとか戸惑ってるのも超可愛いんだよ。なんかちょっと弟的な感じ。そう、誰も嫌がらないから、スーパーイケメンだから。わかる。全然女にもなんかモテてこなかったというか。そうそう、絡んでこなかったのかなみたいな。だろうなっていう感じがね、可愛いよね。可愛い。わかります。どうしたらいい？何がいるんやろ。回復薬ゼロやから回復薬持たなあかんやな。うんと、展開がクライマックスなだけあって最後とは限らないというか、コウノトリさん、あ、そう、最後ではないかも。あ、そうなんや。うん、ボス戦ではあるんですけど、ちょっと一回マグナムをあれやろ。プリキンさん、シリアスなストーリーになぜかだよね。いや、そうだよ、本当にあのクラウドは超可愛かった、本当。エミちゃんの声エコーかかった。嘘、今エコーかかってるかな。マイクの問題？これちょっと持ちすぎ？今大丈夫かな声。あ、いろいろちょっとリロードすればいいか。そうっすね。そうだね。あれ、どうやって変えるんやっけこれ。L1？ あ、これか。そうそう、開かないんですけど。え、これさ、あ、これでか、1個開いた。うんうんうん、1個開いて、回復道具をね、持ってた方がいいよね。そう、ここにまだあった。もうこれも持ちたい、全部持ちたいよ。どうしようどうしよう。ハンドガン置いとこうかな。え、いる？ハンドガン。え、ハンドガンいるっけ？いるような気がする。マジ？うん、これ私ハンドガン。ハンドガン。あー、ちょっと待って、ハンドガンがいる気がするな。え、どんなボス戦やったかな。やば、ちょっといろいろ持たれへん。ちょっと一回、うん、一回全部置こう。うん、どうだかな。コウノトリさんが、なんだろう、リメイクのクラウドはどこかいい人か、いい人が隠せないクラウドって感じだった。うん、まあ、確かにそうかも。なんかいい人感出ちゃったよね。うんうん。昔のクラウドは全然、え、本当になんかすんげえただの嫌なやつやったから、うん、そうだね、人間性は一切なかったよね。そうそう、そうかもそうかも。なんかリメイク前はね、本当に私レノとか大好きだったけど、うん、今回いい、今回全然好きじゃない。え、嘘、私レノ今回めっちゃかっこいいと思っちゃって。え、ほんまに、うん、なんやろうな、ちょっとやっぱクラウ…でもな、ヴィンセント出てきてくれへんとわからない。いや、わかる、ヴィンセントがいい、やっぱり。うん、自作が楽しい。これも全部取ったか。からの、うん、これは何と合わせ、これと合わせた方がいい？このなんちゃら。うん、グレランの弾が少なすぎると思います。あ
れなんで全部しまったのグレランの玉。あ、拾われへんくなっちゃってさ。そうかそうか、そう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 。これは預けるでしょ。これいらないかな。あ、そう、今ので消火、じゃあのショットガンの弾作れるね。これどれや、これ消火薬とガンパウダーで、ガンパウダー、ガンパウダーで、ショットガンの弾が少なそうだから OKオッケー。どうしよう、何持ってこう。玉、グレランの玉、さっきの、うん、そうですね、それも持ってって、多分全部持ってた方がいいと思うけど、全部持てる、全部持たれへんねん。とりあえず持てるだけ持ってく。え、まだあるねん。だってこの炸裂今拾ったってことは、これいるってことやよね。マグナムがいらないかも、逆に。あ、マグナムいらん。うん、マグナムはなんか基本的にペイルヘッドのためにあるようなもんだから。裸、うん、そうそうそう、裸。分かった。じゃあマグナム置いて、でマグナム置いても1個しか開けへん。あ、そっか、弾なかったんや。そうそうやな。でもまあっていう、なんだっけ、その焼夷弾持っていく。硫酸弾で、でも硫酸弾の方が少ないか。その焼夷弾4のやつ持っていく、これ、うん、焼夷弾ありすぎ。焼夷弾ありすぎじゃない。多分焼夷弾一番メインで使うから。あれ、これとこれ組み合わせた。マインスロー弾なくなったっけ、使ったっけ。あ、それ預けようか。これ預けて、マインスロー持ってく。マインスローどこにある。あれなかったっけ、あ、全部使ってた。ない、ないんだ。今入ってるのがマインスラーかな。あ、そうかも。あ、今入ってるやつや。オッケー。硫酸いる？一応持ってくる。補選だからな。そっか。回復2個でいけるかな、私。コウノトリさん、アドベントチルドレンのイメージだとクールな感じなんだけど、クライシスコアだとどうしても優しいイメージしかないから。まあでもクライシスコアの、クラウドは優しい人だよね。うん。まあ、なんだろう。別にね、なんていうの、そんな人間的にはまだなんかずるいよな、クラウド、うん、まだ、ね、なってなかった時だから、なんかかっこいいよな。からの、あ、ここに行くのかな。うん、フェロックスさんが司法試験合格しただって、おめでとうございます。すごすぎる、すごい。司法試験、そう、司法試験を勉強しながら、なんかこうたまに見に来てくれてて、おめでとう、めっちゃすごい、おめでとう。でもめっちゃ上手いよね、司法試験受かるって。めっちゃすごい、おめでとうございます。本当に素晴らしい。受かったんだ、すごすぎる。すごすぎるね、本当に。おめでとうございます、素晴らしい。手でええんか。将来は何になるんですか。ショットガンにしとこう。モノトリさんもおめでとうございますって言ってる。ある意味優しさが見えるのはなんとなく不思議じゃないというか、声が入ってその要素が強くなった感じあるかも。まあ確かに、でも桜井さんの声で余計にこうなんか優しくなったクラウドっていう。おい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 、ねめねめねめ。クライシスコアの時はね、まだソルジャーじゃなかったよね。そうやね、うん、ただの一般人。めちゃめちゃしつこくない。え、ニコラやめて、街にはそのワクチンが必要なの。俺よりもこの俺がせっかく知恵を授けた。ニコライって本当にクズ。本当にクズなんだから、やばい。だが俺はその命で金を稼ぐ、そこで取引だ。いい加減にして。話せい。俺はそれを記録し戦闘データとして、お前がいい賞を見せてくれたらワクチンで稼ぐ必要はない。いいな、決まりだ。絶対死ぬよな、絶対死んでくれるよね。
誰がニコライ死んでくれるよな絶対嫌や。これショットガンで倒す、これじゃなくてブレロンで行ってもいいと思うんですけど、マインスローは最初はもったいないかも。モンハン、モンハン、ちょっと待って、あ待って待って、今モンハンやった。あーあー耳栓、ね、耳栓耳栓必要なやつ。あーあ、え死んだ、え何もせず終わったんやけど。まだ何もせず終わった。えーまだ何もしてないのに終わんな。え、もう何もしてないんやけど。え、あれずるくない、耳栓なし。耳栓ないですね。耳栓なし、ずる。マーローさん、焼夷弾あれなんて読むの、あのひね。焼夷弾じゃないの焼夷弾って読まないのかな。え、ちょっと待って、めっちゃめんどくさい。あ、よかった、ここからや。あ、コウノトリさんが、さて休憩終わりって失礼しますですよ、グッドラックですよ、ありがとう、ありがとうございました。休憩中に Thank you、 ありがとうございます。フェラックスさん、ありがとう。ドイツに弁護士になることができるけど、まず日本に就活をしてみたいだって。すごすぎひん。あ、じゃあ一回日本に来て就職活動するんだ、うんうん、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。そっか、そうなんだ、に日本でも一応就活をめっちゃずるいんやけど、ほんまに。マイスローもったいない、これ。あれ、マイスローじゃないのがいいな。どうやって帰るんやっけ。L1 かな。いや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 、おえー、いい感じ、いい感じ。あ、失敗。あ、いけた。やべやべやべ、リロードリロード。あ、うん、早かった。私ってちょっと早いちょっと早い。えっ、大丈夫、大丈夫、ほんま、うん、大丈夫。でもこれは私だったら絶対死ぬよ普通の人は死んでるな、うん、ちょっと近いんですよね、基本的に距離近くない。マシンガーさんもうわらわらわらすぐ死んじゃったからね、さっき。私回復しなくていいのかしら、あの見えない三角ですね。あ、三角ポーズボタンではございません。待って、まずボタンが違います、それちょっと待ってくださいね。回復した方がいいのか、見るのは三角です。三角見るのは三角。ポーション状態まだ大丈夫。でもあと1個しかない。ここに、ここ、あ、確か周りにハンドガン休憩してくれ。 OKOKOK、 あ、よかった。こっちかな、逆ですね、逆ですね。よっしゃ どこにあるやどこにある。え、死んだ。まだ大丈夫、さっき赤じゃなかった。次やられたら危ないかもね。あ、ほんまや、めっちゃ危ない。使っといた方がいいかもね。間違えたどうしてもその画面に来てちょっとFF になっちゃいますFF のボタンのように押しちゃうよね。やめてって、ほんまにめっちゃ怒んであ、もうほんまなんでこんなんなる。捕まれますね。近いのかな、距離が。そう、めっちゃ近いね。動き早いね、意外とね。そうなんだったかな。あれ、激おこ。激おこになった。アルちゃん本気出してきた。アルちゃん本気出して強いから。よっしゃー。回避うまい。死んだ？いや、そう簡単に多分死ななかった気がするから。ふいー、おー、うまい、うまい、うまい。ノブさんもわらわら。マハロさん、アルさんって助けて。大丈夫大丈夫。頑張る。サポートしてくれる。え、ちょっと待って。これ今カルロサポート？いや違います。いや違いますカルロス何やってるん？カルロス。カルロス後々サポートしてくれます。これまた走ってる？走ってますね。で。どこにおる？とりあえず見てるかな。どこにおる？当たった。もう当たった。うまい。当たった、当たった。ちょっと待って、早く入れるの遅い。すんごい遅い。
ちょっとやめて、もうないんやって、じゃあこう薬ないから、そっかそっか、回復薬か何や、あっちに、どこに行ったらいいんやっけ、吸血スプレー取ったんだっけ、取ってないね、まだ、そっか、そうそう、どこにある、あ、あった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 、まだ回復しなくて、そうじゃないかな、まだ三角、三角あ、大丈夫だね、いける、うん、だからもう間に合えねんけど、ザコどうしたらいい、ザコ邪魔やな、まあ、めっちゃ邪魔やねんけど、あ、失敗した、違う玉だった違う玉だった、ちなみにこの辺に、うわぁ、あー、ニコー、え、死んだ死んだ、大丈夫大丈夫、まだいけるまだいける、あいつどこ、どこやった、落ちてきた、第2タンクの後ろにいるって言ってた、またま、あっ、やば、死んだやば、オッケー、ちなみになんですけど、さっき第2タンクの後ろにいるって言ってくれてたじゃないですか、うん、あの赤いランプのところ撃ってみてください、マインスローで、あ、普通のハンドガンで、赤いランプのところ、オッケーオッケー、あの言われたタンクのところのね、うん、言われたタンク、ちょっと全然把握してなかったんですけど、どこのこと言ってらっしゃったんですかね。つよぽんも汗。汗汗、本当に。汗汗。オッケー。大丈夫。きっと次はいける。ちょっと回復少なくない私、大丈夫。そうだね。もうちょっと持ってくじゃん。周りに集められるけど、集める余裕もないもんな。そうやね。でもたま、その2いらないか、これいらんか、うん、なんかこれさっき売ってみたけど、ちょっと地味やったし、な地味な感じやな、うん、うん、2なしにして回復持ってこよう、うん、いいか、なんで雑魚来るなんてずるいんやけどこれじゃなくて、あ、あれ組み合わさってんのあったっけ、あったあった、なんかいっぱいね、あ、間違えた、グリーンハーブあるね、そうやねん、これを預けて、いいね、うん、回復3つ、3つある、安心する、安心、うん、ちょっとめんどくさいからここでセーブしといていい、オッケーなんかいっぱいになっちゃっためっちゃあるめちゃくちゃあるねうん、あ、ノブさんが雑魚を掃除した方がええって、あ、そうなんや、いいんかなって言ってくれてるわ、ちょっとじゃあ、うん、そうかもしれない、なんか邪魔かもね、いちいちで、それでね、なんか食らってたら、うん、確かに動き止められるの一番めんどくさいな、そうやよね、うん、あれちょっと早く、あ、スキップスキップ、もう見たからね、うん、え、ちょっとさ、おーおー、避けたね、え、最初にあの吠えるやつやめたんですか作戦変更なんでな、なんでな、うん、うぃ、ナイス、うん、これもうん、そっちのでかい僕の手だった、そっちしか伸びないのか、あ、そういうことね、かもしんないよね、なんか手の感じから言うと、うん、よっしゃ、よし、カルタン、カルタン言ってくれてること全然聞いてなかったのカルタンの言うこと聞いてあげてもうちょっと聞いてあげてあげて、あー、あ、番号ほんまや、振ってるな、そうそうそう、タンクの番号、で、あなた走るやろ、マインスローじゃなくて、そう、あ、まあ、マインスロー使っても全然いいと思うんですけど、走ってる最中だったら、ザコどこにおるの、ザコね、なんか下の穴から出てくるんですよ、あ、そうなの、うん、何番って言ってくれへんやん、まだ言ってくれないし、あ、ほんまやほんまや、3です、ちょっと待って、3番の後ろ、3番の赤いとこを狙ってみて、両方
やばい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 。ちょっと待って。危なー。あかんかったー。あ、来ました。あぶねー。ゾンビの方にいたよね。危なかったし、私ちょっと。マハロさん、あなたの激おこ、こんなもんちゃうやろ、いけーやって。あーちゃんの激おこ。やばい、死ぬ。危ない。大丈夫、大丈夫、まだ大丈夫。いっぱい持ってきたからね。これにしよう。オッケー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 。あなたまた走るわけ？雑魚おる？まだ。うん、多分この走るたびに出てくる気がする。めんどくさー。うん、時間が近づいこう。2発。どこ行った？踏んで。走ける？三だ。まだ三。オッケー。ああ！ねえ、もう朝からやめてよ。もうやめて。あ、もう一個だ。間に合った。ある。おい、間に合ってなーい。てきた。間に合ってなかったー。もう一回回復します。あれをするとビリビリ。感電して落ちてくるんですよ、うん、動けなくなる。あ、そうなんや。そう、足止めできるの。おー、うまい。ナイス。雑魚も巻き込まれてくれへんかな。いいんじゃない、感じ距離感的にはいい感じ。あ、巻き込まれた。おお、素晴らしい。やばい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 。ちょっと待って。近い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 。すり抜けた。あ、上に行ったのね。サイフォしてくる。ザコ来た。この辺にザコ倒すのがいいのかな。どういう倒し方が一番いいんだろう。基本よく分かってないんだよな。そうやよね。前段倒そう。近づきすぎた。ごめんなさい。すいませんね。どこにいるんですかね。なんで第七タンク？あ、やっとできた。やっとできたよ。まだ畳みかけろ。オッケー。あれ？まさかの、まさかの最後。今がチャンスなのに。チャンスが。おう。ちょっと待って。走ってる間に倒しとくべきなのかな、やっぱり。そうなのかな。ザコ邪魔だね。また走ってきた。ザコ何回も大事なところで出てくる。そうやね。これ私回復しといた方がいい？まだ大丈夫。まあ。おー、ナイス。どうしようか。八。オッケーオッケー。素晴らしい。だけ。メガ。メガ。素晴らしい。いけそうじゃないこれ。いける？そうです、いけそうですよ。アリちゃんずっと見切れてるな。ちょっと必死すぎて必死になると。もうない、弾ないで。ショットガンにする。あ、そうか、グレラなくなっちゃった。なくなっちゃった、ね、うん、マインスローはあるけど。あ、やばい、距離が。あ、まだ大丈夫、まだ大丈夫、大丈夫。回復するよ。まだまだあと1個あるもんね。で、周りにもあるもんね。あ、そうやね、そうやね。周りにもあるもん。しっかりしてるよー、うん。あ、また上行ったで。この間になんか、拾えるものあったら拾っといた方がいいよね。せやな、せやな。うん。7だ。ねえ、もうほんまちょっと待って。やばい。ねえ、あかんがあった。ちょっと待って。降りてくんの早いな。早い早い。うまい、回避がうまくなってる。やばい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 。うわーい、これ回復した方がいい。近すぎる。まだ大丈夫。近いね、めっちゃ。あ、あ、これはカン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 。あ、ぶるぶるぶる。ギリギリ。危ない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 。何が何どこ行った、どこ行った、どこ行った。見えない見えない。いやそんな携帯になるん。いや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 、結構
撃パターン変わってきたからもう後半かも。でももうこれやばくない？私回復がないもんな。見つけないとだね、周りに。ショットガンの弾しかない。またザコが出てきたんだって。回復ないね。回復後ろ後ろ。えっ、うん、びっくりな。もうさ、マインスローダンしかないんやけどさ。マインスローダン行っちゃっていいんじゃない？マインスローダン行く？うん、うん、ちょっともうマジめっちゃ死にそうや。うんうんうん、え？行けたんじゃない？あ、頑張らば。ね、でも持ってもう、多分死にそう。えぇー、ちょっと待って待って。ガムセラここまで来て死んだ。もうちょっとやったよ絶対。もうちょっとやった絶対。もうちょっとやったなあ。いいえ、いやもうあれは絶対欲しかった本当に。多分あの攻撃パターン来たってことはもうすぐだった。うわーもう本当にムカつく。本当にムカついた。やられたやられた。雑魚や、雑魚が邪魔くさいな。やっぱり走ってる間に戦うか。せやな、うん、確かに。ジャットガンでもいいかもね、ジャコも。てかそう考えたらマインスローダンいらんかな。まあね、確かにね。でもなんかあのどうなんだろ う、その代わりに回復薬持っていく。そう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 、それでもいいかもね。周りにあるしね、ショットガンの弾。うん、確かに確かに。でもまあここに入ってるよね。入ってるかな。あの切り替えたらいいんじゃない？あ、ここにあるわ。マインスローはこっちや。これ預けて回復にして、回復ちょっとどうやって組み合わせよう。ちょっと一回これ預けて。ああ、こぼしもだ。グリーングリーンでいいか。それか。消費弾取り出すでいいか。うんうんうん。グリーングリーンか、なんか中途半端だね。グリーングリーングリーンにする。そうだね、グリーングリーングリーンの方がいいかも。間違えた。ね、全回復しないもんね。せやな。グリーングリーングリーン、うん、なんでこれグリーンハーブばっかりなんだの。なんでレッドハーブ取ってないんだろう。消費弾。オッケー。オッケー。もう本当にもうもうほんま次は行きたい。行こう行こう。きっといける。なんかさ、コメント反映されへん気がするんだけど、うん、んえ、マジ失敗した。書いてくれてるかな、みんな。なんか、私の携帯では反映されてないような気がするね。うそ。気のせい。うわめっちゃ下手や。打つのめっちゃ下手。もったいね。めっちゃもったいないわ。カルロス、あれやっぱり反映されてない気がする。ちょっと待って。あ、そうなんや。こっからなんか進まないんだけど、私のコメント。なぜだ、なんでやろう。すいません、なんかバグってるのか。多分コメントくれてるんだと思うんですけど、私のところにね反映されてなくて、すいません少々お待ちください。雑魚出てきたよ。雑魚なぜだ。あー、やってもうた。近づきすぎた。
ライオンタンクの後ろザコがめっちゃいるんですよ。マホロさんのねコメントからずっと私のコメント欄チャット欄が進まないんです。なんでアルちゃんが必死で戦ってるのに。あべべべべべべあ、ノブさんがザコ邪魔だなって言ってくれてる。ザコ邪魔やよねザコの居場所なんとかならんかね。でもなんかあいつがザコも倒してくれた。誰あいつが。あ、そう、なんか攻撃してくるよね。うん、また走りに行ったん走りに行ったんじゃ走りに行った散歩してくるみたいな。あ、失敗した。くそ、失敗しちゃった。でもいけそうやけどな、絶対。うまー、でもザコが、あいつがザコ倒してくれたんじゃ、誘導して。ああ、アルちゃんがザコのいる方にあえていくってこと。そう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 。リスクも高いけどな。やばいやばいやばい、 やばいやばい、これどうしたらいいの。ガムシャラ、ガムシャラ、これどうやって避けるんやろな。距離取るしかないよな。あ、そっか。頑張ってますよしっかりしろと言われても。頑張ってますよ私。右とか言われるとわからない。右、え、どっちから見て右なの。そうなのよ。あ、弾もうなくなるの。やば、弾なくなっちゃう。ザコはいい仕事するからなって強コンがいや本当にさっきからあの、そうなの、いざという時にバックハグされてるからいい仕事はしてる。 あ、やっつけてくれてる。こうなっちゃうやん。ありかもね。ありかも。誘導、え、ちょっと待って。おお、近いんだ。リスクも高いよねそれ。いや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 、私ちょっと近すぎちゃうのとかやめてほしいんだよね。もったいないことしちゃった。さっきより全然いい感じじゃない。ほんま、うん、ちょっと弾取りたいね。ショットガン、ハンドガンか。どこにあるんやろ。なんだ、よーし、 よーし。あ、上でビリビリするパターンもある。え、落ちては消えるの。あ、え、カルカル、カルカル、またザコ。ちょっとほんまやめてよ。カルカルに見とれてたね。カルカル危ないし、めちゃめちゃノブさん、ザコーって言ってる。ザコ、本当にザコがうざい。これけ、倒せ、あいつを。おー、いい感じ。まだかい、まだかい。握手しちゃった。まだなんだ。まだ走る。強かったかな。まだ走るよ。まだだった。今行けたと思ったんだけど。どっから来た。左、左って何。いや、そういうパターンもあるんだね。うまい、ナイス回避ナイス回避です。回避がどんどん上手くなっている。ちょっと間違えた。あ、ない、危ねえ、危ねえ。あんたにはあんたもやめてくれ。ザコを倒してくれ。おーナイス。うわー、おーナイス。あ、そんなガムシャラ。いや、あ、やばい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 、あ、危ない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 、待って待って大丈夫、まだある、まだほらいっぱい残ってんじゃん。すごいね、ここまで結構勝った。あ、でも待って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 、でも死んじゃう、死んじゃう、死んじゃう。めっちゃいい感じ。ほんまに強くもうこれで決めたいねって。いや、これで決めたい、本当に。
マホロさん安定のバックハグバックハグ本当やめてほしいここぞという時のバックハグ2どこ、おいた、あったあったちょっと待って、ちょっと私押さえるね、押せるね、やばいやばい意外と早いね、マジ衝撃、よかった素晴らしい、結局ザコは無視するというイエーイ、もう本当にありがとうカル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 、おーやったーってノブさんもつよぽもありがとうございます、うますぎる、よかった回避ばっかりいや回避でだいぶ助かってる、助かってる、回避薬まだ残ってるもんね、うん、素晴らしい成長ですね、成長、やった成長してる、番号全然狙えないってあれが一番難しいね逆にね、焦ってもうこれは絶対死んだやろうね、めねめよかった、カルカルが出てきてくれた、素晴らしい、おーマシンガンさんも拍手してくれた、ありがとう嬉しい、マホロさんもパチパチパチって、ありがとうございます、素晴らしい、めっちゃんこ使い切っちゃったけど、いやいい十分、いや全然余ってるよ、組み合わせられるな、とりあえずハンドがめっちゃあるな拾ったな結構、うん、いや全然余ってるよほんまに、うん、これもうゼロやで。あれ？ここってセーブポイント？え？どこだったっけな。ちゃうわ。先に進んできたんや。うんうんうん。早くワクチンを取り返さないと。そう。あいつが持ってっちゃったから。ああ。あ、ここでセーブや。嬉しい。あれいる？マグナム、ハンドガンはいらん、マグナムはねもう多分いらないと思うんだよね、ハンドガンもいらん、ハンドガンはいるごめんハンドガンはいる、これいらん、いらんな、これ弾ないもんな、いらん、あやった、ね、いっぱいいた、うん、ショットガンとハンドガンだけで十分だと思う、マグいらん、まあ、あってもいいと思うけど多分使わないと思う、しかも8しかないしな、あでも一応持ってこか、 もしかしたらその途中でまたあの裸がいるかもしれないもん、もう本当にさ、回復は1個で、あどうだろう、わかんない、持ってこか、回復、うん、こんだけでいいんじゃない、2個はやっぱ十分じゃない、そうやね、グリーン&グリーンに乗っちゃうしね、ピンク欲しいね、ピンクっていうか、うん、赤欲しい、レッドハーブ欲しい、あなんか拾えるやん、おガンパウダーか、ガンパウダーとこの後、あおお、何の話？ザ・フィンガーは最高にクールな兵器だ。オーケー。ザ・フィンガー。どこにあったんそれ？まだないっす。あ、ないですか。この先にあります。あ、めっちゃ救急スプレーあんで、おお素晴らしいですね、あでも持ってこう、それはいるかも、これはあいつけようか、これいらないね、うん、これだけあればいいんじゃないかな、はいセーブします、マグナムいらないよね、あマグナム持ってるんだね、マグナム持った、うん、あれ持ったっけ、あ持った、うん、よしよし、マハロさんが脇汗かいたわーかいたよー、いや本当にね今本当に私も脇汗かいたよ、お揃いだねいいよ、お揃いだね今ね、もう本当にいい戦いだったもん、どこに行くんですかね、何ですか、あ、ここで合ってんのか、もういい感じじゃないですか、え、そうそう終わる、はい、はい、またボス、はい、え、嘘やろ、先、あ、この、え、もしかしてこいつお前は金のなる木だ、俺は金が好きだ、ということで取引は進行中としよう、さあ銃を捨てろ
え？もうえどういうこと？あのドロドロに溶けてやねめこうなっちゃったってこと？そうですね、ドロドロに溶けた結果なんかよくわからん生物になった。かわいそう。逆にもうなんかかわいそうや。こうなってくるとかわいそう。うん。ここは諦めるしかない。街はもうすぐ爆破される。強子キモいってめちゃキモいやん。何の生物かわかんないもんね。ワクチン奪われた。ニコライ追って。君はどうするんだ。時間がない。ねえカルカル、ニコライめっちゃ意地悪なの見てた？見てた見てた見てた。報告してたしね。よかった。今度こそ蹴りをつけてやるから。え、私全然銃ないよ。とりあえず見てますね、私何も言わず。どういう動きするかな。え、ちょっと待ってや、一回レールガン。おお。あいつじゃなくて私の後ろにあるやないかい。素晴らしい素晴らしい、発見が早いですね。よっしゃー。ええもう私作動させた。あ、自分で持つ式か。なんか私あれかと思ったわ。勝手に打ってくれるもんだと思った。うん、あのモンハンのさあのなんとかそうみたいな感じで。あるねあるね。そうそうそう。え、おーい。え？あーもう本当に待って。マハラさん、念願の死んでくれるやつ。死んでくれる。これがザ・フィンガーか。そうっすね。ねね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 どういうことやね。でもめっちゃずるいやん。めっちゃゴリ押しやん。めっちゃゴリ押しで行こうとするやん。回復しなよっていうね。ザ・フィンガー強いっすね。強いですね、うん、あれがザ・フィンガーかですね。なんでゴリ押しでも、ゴリ押しで行くしかない。あいつの動き止めれる、はい、え止めれる。私これいいんだね。何、銃で止めるってこと？じゃあそうですね。いやでもちゃんとレールガンに気づいてて偉いと思った。私全然気づかなくてずっと撃ち続けて弾なくなって、え、もうどうしたら死ぬのっつって後ろ見たらあったみたいな。だってさ、もうあんなでかいやつ絶対倒せる気せえへんやん。全然食らわへんしね。そうやん。実はショットガンで腕打てば腕もげるとかあるんじゃないってノブさんが。そうなの？腕もげる？これじゃあご両親で行くよりなんか打った方がいいの？そうなんです。電力必要なの。そうなん。全然言ってたわ。おい、なんか吐かないでよ。え全然違う。おう、なんでなんでなんで、あのなんかポッコポコみたいなの。はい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 。危ないですよね、このあれか。これ、そうそうそう、ショットガンだとね、たらわない気がする。あ、じゃあハンドガンの方がいいか。うん、全然いけた気がする。やめてよ、そんなじわじわのやつ。え、私食らった。おう、フィン。ちょっと待って、ちょっと待って。まだいける、いける、いける。おう、いい感じ、いい感じ。こういうことか、こういうことか。ナイス、ナイス。ちょっと、ちょっと、ちょっと。なんで怖いよ。
守らんといて守らんといて急げ。もう今ダウンしてる。いい感じ。遅い。早いね。ほんま遅い。もうこっちから行けばよかった。ここ一番最悪やん。ジェルちゃん。あと一個。あと一個やけど、まあ、もうあかん。あかんわ。もう一回やらな。帰ろう。ご了承していい？やめるわ。やめるわ。やめるわ。これない？アイテム。アイテムはないんだ。どうなの？あのところが。ああ。いやでもうまい。全然狙えてる。素晴らしい。確かにハンドガンめっちゃいるな。そう、ショットガンじゃね、届かなかったんだよ。うえーどうなった？不死にそうじゃない？結構強力的な。結構食らっちゃったよ。なんか両手やったからね。そっか。お、いけた。よし、これはもう勝ったな。ほんま勝ったな。いけた。早くもう遅々の遅やん。急いで。いけた。いけたー。やったー。死んだ？もうよかった。え？あ、最後の操作が。え、どういうことこれ。ちょっとあの何のボタンがどこか分からないR2 がどれか分からないっていう。分からんかった。素晴らしい。おめでとうございます。やったよ。ケーキ始まし た, でした。本当に素晴らしい。先生したよ。素晴らしい。嬉しい。どこ行くん？ちょいちょいコメントが見れなくなるのはなんでなんだろう。え、ここにいっぱいあるやん。なんか、あ、そうなの？なんでだろう。ネットあれがね動いてるはずなんだけど、ここでコメントが表示されないんだよな。なぜ？やった。なんかいっぱい置いてたんや。救急スプレー系も。そうやよね。優しいな。死ぬほどあったやん。いっぱいあるよね。何も見て、こんなに回収したのに。すごいね、回復薬いっぱいある。何も使ってなかったよ。みんなありがとう。ありがとう。帰ってくれてると思うんだけど。めっちゃ優しい。ごめん、本当にね、全然進まない。なんでだ？なぜ？え、なんでなんやろ。なぜ見れないの？どっちに行ったらいいんや。なぜなの？なぜ見れないの？入り直すとか？入り直す？インし直す？なぜやろう？なぜ急に見れなくなったんやろう？なんかさっきから途中で、あの Wi-Fi のあれがおかしくなってから、なんか変になっちゃった？そう。あれ、こっちで合ってる？チューポン入り直すと消えちゃうよって。そうなんだよね。でもなんか全然ねロードされなくて、みんな書いてくれてたのに消えちゃった。あ、そっか、入り直したらコメントが見れなくなっちゃうのか。そう。なんか全然更新してくれなかった。なんでなんやろ。ごめんなさい。なんでやろ。ありがとうみんな。
無事クリアしたのにね、クリアした。あとこれも終わりかな。そうっすね、脱出したら、うん、弾めっちゃあるな。でももう弾使うところ、え、無事ニコライを射殺するのかと。私はチョコもおめでとうってありがとうございます。ありがとう。マホロさん、上沼言うてごめんやって。なになに、上沼って言ってごめんやって。いいよ全然。ちゃんと謝ってるところが優しい。優しい。むしろ見ててくれてありがとうございます、ね。ノブさんもナイスキール、ありがとうございます。ありがとう。おい、やば、最低なやつだよね。ね、こいつを返す。え、自分が何をしたか分かってるの？知らん。俺は雇い主のアンブレラを潰せとの命に従ったまで。ミサイル着弾まであと10分。おっと、ミサイルが発射されたんだ。倒してくれるよね、カルカル。よし、カルカルのバックアタック。カルカルやめ、カルカル結構やられる。多分上司的な立場じゃないのこの人って。そうだよね、多分こっちの方が戦闘能力的には上だよ。早く撃て、ためらうな、他に方法はない。 OK、 いけいけ、早く撃て。容赦ねえな。全然容赦なかったね今。カルロスに当たるバン。狙えるって思ったんやけど、あれ通過した。いて、いけた。アジトさんも早いって。全然容赦なく打ったら。全然早かった今のは。早く、早くしないともう。世の中何にでも値段がついてる。世界を燃やすことにもな。どこ打ったんやろ。ノブさん連射で笑った。アジトさん間髪入れず。あ、つよぽん、えみちゃんに謝ることがあるのです。え、なに、どうしたんやろ。なに、気になる。お前はバカだ、後悔するぞ。俺が死んだら真相は闇に葬られるんだぞ。何の話、それくらい明らかにしてみてるわけ。多分なんかこう知ってるんでしょうね、そのアンブレラの秘密を。秘密を。カルカルなんか元気そうでちょっとイライラしちゃう。なんかもっと必死になると。売ったのに。私売ったのに。なんで。全然カルロスのこと考えずに売ったからね。うん、あ、そっか、あれカルカルじゃない、あいつ誰やったっけ。ニコライ。ニコライ。これが RE2 の前やよね。あとほとんどほぼほぼ同時期だから。同時期か。そうだから多分レオンたちは今列車の中で逃げてる。あ、ちょうどその爆発来る直前に2人を抜け出すみたいな感じだった。なるほど。やっと終わった。ニコライにはキツメのお仕置き。マシンガーさん、キツメのお仕置きね。本当にキツメのお仕置き。最近エミちゃんの誕生日を暗証番号に使わせてもらってます。ありがたすぎ。ありがた。あ、謝ることちゃうよ。謝ることじゃないよ。むしろありがとうだよ。うん。ありがたすぎる。全然謝ることじゃない。アチトさんがジル可愛い、あるみたい。え、アチト告白と捉えて大丈夫。告白してるよ。
予定あるから落ちるだって。アジットさん、アジットありがとう。よかった、ね、またね、アディオスってありがとうございました。次は来月です。あ、エンディングです。もう ちょうど終わりました。アジットさんありがとうございます。ちょうど終わった。そうでした。ありがとう本当に。ありがとう。足が大丈夫ですか？しびれてますか？しびれてます、足が。めちゃめちゃ楽しかった。ありがとう、ツヤポン。ちゃんと誕生日0730です。よいしょよいしょ。ありがとうございました。アジットさんがおう まだ喋り方セクシーだって。やったね。やったわ。セクシークリアしてやった。いえいえ、飛ばせると思うけど。あ、飛ばしますか、うん、スケープ。あれ、ニコにやられたやつか。ニコに撃たれちゃってな感じ、ね、ニコに撃たれちゃった。ショック。私これこの最後のムービーなぜやねん。 何やったみたいな。確かになぜやな。 C おう、中間オブ中間。多分 C って最後だと思うんですけど。あれ中間 C しかないと思う。中間じゃなかった。最低ランクだった。最下位だと思うんですけど。嘘やろ。アジットさん、オカマちゃんみたいね。全然褒めてなかった。プンスカのプン。17回も死んでますね。そして私が死にすぎたから、おかしいわ、ね、多分アルちゃんじゃないと思ってしたと思う。そんなこと、私も最後ボスめっちゃ死んだよ。ボスはいいですよ、許されます。なんでな、セーブ回数もそんななんかランク落とされんの。え、どうなんやろ、まあ、タイムと、うん、多分そのやられ具合とかやと思うんだけどな。セーブ回数もあるかもね、もしかしたら S ランクとかもしかしたらノーセーブとかなのかな。そんなことある。それも1日でやるってことだよね。多分そういうことだよね。でも多分ね、1日でできるよね。なんか早い人とかはさ、うん、あ、もう全部分かってる人か、ね、何がどこにあって、そうそうそう、必要なアイテムだけ取ってみたいな、うん、多分ね、早い人は多分ほんと5時間ぐらいでできんじゃないの、もしかしたら。うわでも私たち7時間でクリアしてんやろ。あ、そうなんだ、本当だ、7時間、全然短い方じゃないね。そうやん、素晴らしい、短い。ということで終わりました、バイオハザード RE3。 ありがとうございます。ありがとうございました。アチットさんが冗談よ、アディオスって。ありがとう、アチット、大丈夫、分かってるから。お疲れ様でした。今日も面白かったです。次回はって言ってよ。嬉しい、次回聞いてくれるの嬉しいね。次回は7月4日土曜日、この土曜日です。ぜひお願いします。4月4日土曜日、よろしくお願いします。よろしくお願いします。何のゲームするかやんね。そうなんです、何がいいかなって思ってますね。何がいいかな、何がいいやろう。ありがとう、ロミゴもありがとう、ツーありがとうございます。これがロミゴさん、ね、そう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 、ありがとうありがとう、ヒロミさんありがとう。3分間このままで。次のゲームはそうね、何にしようかしらね。何がいいですかね。うーん、 FF でもいいけどね。うんうんうん、そうだね。お疲れ様、ゲームは何があるのってつよぽん。 FF か、で私個人的に聖剣3買おうとしてるから。おお、いいじゃん。 FF 終わったら、あ、終わらないね、まだ4月4日まで間に合います。4月4日までに間に合います。間に合います。じゃあ聖剣やります。聖剣する。やったことない、ほんまに、うん、あるじゃないですか。私ね、元々のやつ、リメイクじゃないやつはやったことあんねんけど、うん、あ、リメイクなの、その聖剣。リメイクも完全に FF のリメイクみたいな感じで、多分映像も全部違うと思う。あ、そうなんだ。じゃあリメイク前のもやったことあるしって感じだ。そう、でもそれ需要があんのかな、あんま知らなくない。どうだろう。ヘラクスさんもお疲れ様って、ありがとうございます。お疲れ様、ありがとう。マハラさん、銀玉コスでまだ持ってない。銀玉コスするんやったら買わなあかんな。 ね確かに、なんかさ、銀魂の世界のキャラってさ、うん、何のゲームやっててもなんか似合ってない。そうやな、全部パロディで混ぜてくれてるからさ、か原作自体も。銀魂コスやるために誰かお恵みを。銀魂コスのお恵みを。そしたらやらせていただく。持ってないんですよね、銀魂コス。確かに
やるとしたら何やろうな。ちょっと待って、ね、あれ私携帯どこやったやろ。そやんな。でもあれちゃんあれやりたいもんね。あ、そう、ね、私神楽ちゃんかな。やれたとしやりたいというかやれるのが神楽ちゃんかな。うんうんうん、うん、いやじゃ可愛いよ絶対。新八でもいいけどね。新八でも叫ぶ本とかさ、そういうのはね確かに新八だ。パッツァンでもいいけどちょっとねメガネがな。パッツァンメガネがちょっとな。ノブさん、聖剣伝説3面白い。ナウプレイ中の人間だって。あ、ナウプレイ中、原作もリメイクもやってるって言ってる。原作私めっちゃ好きだったんですよ。あるかな。じゃああの聖剣聖剣やりたいねんな私。聖剣はあの普通にね、あの個人的に全然普通に買おうと思ってたから。うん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 、うん、かな。あと9月は9月になったらあれやりたいからな。あのマーベル、アベ、あマーベル、アベンジャーズ、言ってたな、アベンジャーズやりたい。でもそしたらさ、私のやりたいやりたいパレードになっちゃうからさ。全然いいよ私は。ほんまに時間は同じくらいって。そうですね、同じくらいかな。そうですね、一応7月4日土曜日の15時からを予定しています、うんね、ぜひぜひ見に来てくれると嬉しいです。どうなんやろ、 FF よりそっちの方がいいのかな。 FF やったらなんかさ、うん、FF って正直いろんな人がやりすぎちゃってる感あるよね。ああそうか、うん、って思った。ビッグタイトルすぎて、うん、いろんな人が実況やってるから、まあこれも結構いろんな人やってるけど、うんうんうん、どうなんだろうと思って。確かに、うん、聖剣か過去シリーズのバイオやったことないやつ。あーかーだな。そうやね、うんうん、確かに。あと何やろう、何があるかな。あ見て、銀さんめちゃめちゃかっこいい。安銀さん安くない。銀さんめっちゃ安いし、めっちゃ銀さんかっこいいな。欲しいものリストに入れて。あ、入れてみますか。あ、つくよさんは結構しますね。あ、意外とお値段高いですね、つくよさん。そうやね。かぐらちゃんとかは。かぐらちゃんも安いで。あ、安いね。うん、あれウィッグはセットじゃないのか。そっか、はるちゃんのかぐらが見たいぞ。さっちゃんまで誰か。でもな、さっちゃんはド M やからな。私ド M ちゃうからな。ド M ちゃうからな。そこなりきれるかな。そう、とカグラ。カグラか、沖田。沖田さんもそれはそれで見たいけどな。でも沖田さんはあのびっくりすぎてちょっとしづらいね。ああ、いやでも大使の服があれば他のキャラできるよ。確かに。でも他のキャラやりたいのなくない？年ぐらいじゃない？せやな。山崎か年じゃない？山崎やだ。誰まあそうですね、とりあえずそのコスプレは、はい、あの銀玉が揃ったら銀玉やれたらいいなって感じですね。聖剣は聖剣でちょっとまたお値段があれするので、うん、はい、聖剣するんやったらちょっと聖剣の方に、うん、行きたいですね、うん、やってみたいにしましょうか。うん、うん、カツラだって。ズラマホロさん。おー、ズラ。ズラね、私正直昔やりたいと思ってた。ズラするんやったらエミちゃんじゃない。いやわかんないけど、やりたい願望はあった昔。私じゃあ高杉しよっか。ひよーかっこいい。高杉しよっか。固めで固めでやっちゃうからゲーム下手になっちゃうから大丈夫。狙えないってなっちゃう。ズラじゃないカツラだってなっちゃってくれて。いや、ズラいいじゃないですか。ズラいいかも。ズラと高杉ありやな。うん、ね、確かに。ちょっとね、何にしようかって感じですね。ゲームもコスプレもちょっと結果的に全然定まってないねんけど。やな、カムイも好きなんだよね。カムイいいね。カムイやるんだったらね、欲しいよね、カグラマ。じゃあ、あ、兄弟ゲーム、うん、神楽かぶい、うん、え、かわいい、ありありあり、かわいい。お二人はこれからどうするの。これからどうしようね。
作戦会議します。そうですね、次のゲームの作戦会議します、ね、作戦会議をちょっとしますね、と思います。7月4日です。次はよろしくお願いします。はい、あ、ひでさんが今あるさん、えみさん、ヤッホーだって。ありがとう、ありがとう、クリアして、クリアしちゃったとこでした。そうなんですよ、申し訳ない。ありがとう、来てくれて、ありがとう、わざわざ来てくださいました。嬉しい。ありがとうございます。ありがとうございます。お任せします。じゃあとりあえず今日はここで終わらせていただきまして、うん、そうですね、次回は7月4日、はいはい、4日の15時からさせていただこうと思ってます、はい、新しいゲームで、はい、新しいコスプレで、そうですね、はい、やりたいと思ってます、思ってますので、よろしくお願いします。はい、ちょっと遅かったかって、ありがとう、わざわざ本当にありがとう、顔出してくれて感謝、ありがとうございます。のぶさんもお疲れ様でしたって、お疲れ様でした、ありがとう、つよぽんもまた来ますね、ありがとう、ありがとうございます、皆さんありがとうございました。そうですね、うん、次回7月4日に皆さんにお会いできるのを楽しみにしてます。はい、ではあるでした、松本恵美でした、あるえみでした、あるえみでした、あ、間違えた、ごめん、もう一回言って、教えてた、なんだっけ、あるです、えみです、あるです、もう忘れてる、ごめん、テイク2、なんだっけ、なんだっけ、それではあるです、えみです、あるえみでした、ぐだぐだ、ありがとうね、ありがとう。